こんにちは、ビーズチャンネルのなごみです。ステッチの中でも人気の高いスパイラルロープの編み方について10回レッスンでお伝えしています。8回目のこの動画ではフラットスパイラルの編み方をご紹介します。フラットスパイラルは外側ビーズを2回編みますが、1回目を左、2回目を右に倒しながら編み地を回転させないのが特徴です。このレッスンではフラットスパイラルの基本の編み方とその剥ぎ合わせ方を2回に分けてご紹介します。このチャンネルは現役ビーズ講師チームがビーズの最新情報や作り方について発信しています。チャンネル登録をしてビーズ教室に通っているように楽しくご覧ください。まずはじめにフラットスパイラルを編むときに芯ビーズと外側ビーズについて確認しましょう。今日の作品は芯ビーズがファイヤーポリッシュ2個、また外側ビーズは1回目は丸小7個、2回目は丸小6個通します。また少しややこしいのですが、1段目3段目といった奇数段は丸小白を、2段目4段目といった偶数段は丸小銀を通します。このようにフラットスパイラルを編む前に芯ビーズと2回の外側ビーズを確認し、そのパターンを理解しておきましょう。芯となるビーズはこちらのファイヤーポリッシュです。14個数えて出しておきます。糸を1メートル切り、糸端を20センチ残します。芯ビーズとなるファイヤーポリッシュを2個通します。1段目の外側ビーズ A となる丸小を7個通します。芯ビーズ2個を拾います。左側に芯の上から倒します。新しく芯ビーズを通さずに丸小を6個通します。1段目が編めました。編み地は回転させません。2段目の芯ビーズを1個通します。2段目の外側ビーズ1回目となる丸小を7個通します。今通した2段目で今通した芯ビーズ1個と1つその下の芯ビーズから2個芯のファイヤーポリッシュを拾います。1回目の外側ビーズは左側に倒します。2回目の芯ビーズを丸小6個通します。同様に2個芯ビーズを拾います。向かって左側が1回目の外側ビーズで丸小の数が7個、向かって右側は2回目の外側ビーズで丸小の数は6個となっています。3段目を編みます。3段目の芯ビーズを1個通します。3段目は1段目と同じ丸小の色になります。1回目の外側ビーズは丸小の数が7個です。今通したファイヤーポリッシュと1つ下のファイヤーポリッシュから拾います。今通した芯のビーズと1個下のファイヤーポリッシュから2個拾います。1回目の外側ビーズは芯ビーズを中央として左側に来るように引き締めます。2回目の外側ビーズは6個になります。3段目が編めました。これを繰り返して合計13段。この芯のファイヤーポリッシュが合計14個になるまで編みます。段数は外側ビーズを数えていくと数えやすいです。1、2、3、4、5本外側ビーズがありますので、現在5段目まで編めたとカウントします。編み進めていきますと、だんだん編み地が硬くなって編みにくく感じられることがあるかと思います。あまり引き締めないことと、また針が入りにくい場合には左右の
外側ビーズを開いてしっかり芯を出します。編み地を少し折り曲げると穴が見えやすくなります。例えばここに針を入れたい場合には、この芯ビーズと芯ビーズの間に横向きに一度針を入れてから上に針先を出すとビーズを拾いやすいです。この編み地を針で輪にしますが、丸小1個差をつけることで編み地が曲線に整えやすくなります。このままファイヤーポリッシュが14個すべてなくなるまで編み進めてください。次回は編み始めと編み終わりを接続してリース型にする方法をご紹介します。最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。これからもビーズ教室に通っている感覚で楽しくご覧くださいね。ご質問をもとに動画も作成していきますので、ぜひコメント欄に寄せてください。チャンネル登録やグッドボタンをよろしくお願いします。